ということで今回はですね、タイトルとサムネの通り e-worldgallery2020 の福袋を特別にちょっとお早めにゲットすることができたので、今日はこちらを開封していきたいと思います。それではおーちきら、今回のこちらの超大きい福袋は2万円分の福袋です。旅行バッグみたい。ちょっと待って、これ何キロあるか測る？測ってみよう。どんぐらい入ってるの？結構重いんだよね。お、6.4 キロ。持ち手がついてて、でこの横のところもチャックがついてて、でこれもね調節できるようになってるんですよ。サイズはですね、フリーサイズになっております。これじゃん、すごくない？こんな可愛いの入ってんの？じゃーん、たくさん着回しできちゃいそうなトップスです。なんかもう1枚目で3000円分ぐらい入ってるんですよね。お、なにこれ、ワンピースかな。あ、すごい楽そうなワンピース。首のところがちょっとだけね、こんな感じで開いております。じゃん、お、黒いでーん。あ、これもワンピースかな。あ、タートルだ、タートル。めちゃくちゃ気持ちいい。じゃあ4つ目、じゃーん、おお、ワンピースではない。ここのね、下のところにスリットみたいなのが入ってます。首のところが V になってるので、ちょっとシュッとして見えそうだなって思います。お、なにこれ、かわいい色。スカートだ、めっちゃ気持ちいい。スウェードっぽい素材のスカートです。でここがゴムになってるので、すごい履きやすそうだなって思います。両方にポケットもついてます。多すぎて何個目か分かんなくなってきた。うわお、なに、かわいい、めっちゃカラフル、かわいくない？ブラウンっぽいんだけど、でも間にピンクとか赤とか、なんかいろんな刺繍というか色が入ってます。横のところがこんな感じでちょっと分かれているスタイルです。これバーン、おー、コートかな、リバーシブルコートだって。おー、あったかそう。キルティング素材とボア素材のリバーシブルなんだ。ゴムみたいなのがね、真ん中についてて絞れるようになっています。一瞬でリバーシブルになりました。でこっち側のボア素材の方は、こっち側の外側のところにポケットがついております。じゃーん、お、こういうのも入ってるんだ。ジーンズ、キュロットです。こんな感じのウエストのところはゴムになってて履きやすそうなのと、シンプルだけどふわっと広がってて形がね、すごい可愛いなって思いました。じゃーん、あ、これは何？ん？ショートパンツ。この上のところにこうベルトが挟めるようになっていて、後ろがねこんな感じでポケットがついてます。でウエストもゴムになってます。じゃん、お、かわいい、スカートだ。じゃーん、チェックのスカート、これもすごいポケットがついてる。 e-はだいたいウエストがゴムになってるのかな。全部本当に履きやすそうです。ショーリーンってついてるんですよ。続いてはこちら、じゃーん、トップスだ。なにこれ、紐がついてる、ベルトみたいなのついてる。中がすっごいふわふわになっててめちゃくちゃ気持ちいい。お、すごい、多分こういうことだと思う。ウエストにワンポイントついて可愛くなります。続いてがこちら、じゃん、なんだ、レースだ、チュールスカート、かわいい。あ、ちょうどいい、足首がちょっと出るくらいのスカートです。これは中になんか履かないとね。何を履けばいいんだろう。わあ、セーターと見せかけてセーターのワンピースです。ここが V ネックになっていて、後ろ側の方がねちょっと長くできています。じゃん、お、かわいい。こちらはさっきのこの V ネックは一緒なんだけど、ワンピースタイプじゃなくてトップスだけですね。え、嘘でしょ、
ラビの何してんの？じゃ続いてがこちら。じゃん。お、これは何だろう。じゃーん。あ、ちょっと長めなんですね。ワンピースではなくて、ちょっと長めのニットです。たっぷりサイズなので、すごいゆったり着れそう。これ、お、何だろう。ちょっと薄めの素材かな？あ、夏物？2way ということで、こんな感じで普通に着るのと、あとオフショルダーとしても着れるみたいです。で、これは冬用ですね。すごいあったかそう。横にこんな感じで線がね入っているニットですね。じゃん。お、あ、かわいい。え、めっちゃかわいい。わ、嬉しい。じゃーん。ブラウス、こうお花柄になっているので可愛いなって思います。カバンかな。じゃん。あ、可愛い。ポーチだって。え、めっちゃ可愛い。ひょひょ。ここがパカーンと開くんですけど、中にベルトが入っていて、ほんとちょっとのお財布と iPhone ぐらいは入れられそうかな。こんな感じでつけれると思います。じゃん。薄めの、お、なんかツルツルしてる。なんか春でも着れそうな感じ。落ち着いたブルーのブラウスです。お、え、あ、すごい。めちゃくちゃ使いやすそう。コート2枚目じゃん。9990円もするのが入ってるの。本当に足首だけ出るロングコートが入ってました。で、ポケットもついています。結構ゆったりしてるから、中に厚着しても大丈夫そう。そして続いてがこちら。じゃん。ニット、表側がアミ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 ってなってるニットです。で、反対側はシンプル。そしてラスト1枚がこちら。じゃん。春とかに着れそうな感じかな。チェックのもちょっと上のところにフリフリってついたブラウスです。これも春まで着れそうだなって思いました。はい、じゃじゃーん。すっごいたくさん入ってました。2万円なのに、もういくら分入ってたんだろう。こんなんもお店開けちゃうよ。はい、ということで今回は e-world ギャラリー2020の福袋をちょっと早めに開封してみました。
私初めてイーハイフの福袋を開封したんですけれども、こんなに入ってると思わなかったです。ぜひ皆さんの福袋選びの参考になったら嬉しいです。気になる方はぜひチェックしてみてください。それでは最後まで見てくれてありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。インスタとツイッターもやってるので概要欄からフォローよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。この景色